旨なの？趣旨って何ですか？例えば温泉美人決定戦をやったりとか、その背中の流しっこしたりとか。いえ、普通に温泉に入るだけだと思いますけど。なんだ、そうなの。でも参加すれば普段見られないものが見える可能性も。ないと思います。なんだかフィリーさん、いつもと違って怖いんですけど。とにかく私も行く。人がたくさん来るのはドキドキするけど、これを逃したら一生後悔する気がするから。わかりました。それじゃあ詳しい話決まったらまたお知らせしますね。あ、トトリ先生、ちょっといいですか？みんなで温泉？ペーターさんの企画なんです。トトリ先生にもぜひ参加してほしいなって。どうしようかな。温泉ってことはみんなその服を脱いで入るわけだよね。もちろんです。裸同士の付き合いですよ。だよね。人前でその脱ぐのってちょっと恥ずかしいかも。大丈夫です。トトリ先生は綺麗だし、どこに出しても恥ずかしくないです。どこかに出さないでほしいな。ダメですか？私先生と一緒に行きたいな。ペーターさんの企画っていうのがちょっと気になるけど、みんなが行くなら面白そうだし、私も参加しようかな。じゃあ決まりですね。トトリ先生と温泉楽しみです。ちょっといいかな？温泉って何？地面からお湯が噴き出して大きなお風呂になってるんだよ。大きなお風呂？どれくらい大きいの？泳げる？もちろん。お城のお風呂よりも大きいもの気持ちいいと思うよ。温泉に行けとピコマスターがご命令するなら、ホムはそれに従います。ううん、命令じゃなくて一緒にどうって。女の子同士盛り上がっちゃおうよ。了解しました。温泉旅行に必要な各種隠し芸を。そんなにかしこまらなくても楽にしてくれればいいんだよ。ピコマスター、ホムはどうすればいいでしょう？ああ、ホム君は今回お留守番かな。女の子だけ呼んでこいってペーターさんに言われたし。そうですか、わかりました。ホムは一人で留守番しています。ごめんね、ホム君。ああ、ミミさん、ちょっといいですか？温泉？興味はあるけど最近ちょっと忙しいのよね。せっかく誘ってくれて悪いんだけど、お断りしようかしら。そうですか、残念。ミミさんが来なかったらトトリ先生も残念がると思います。え、トトリも行くの？あ、はい。先に聞いてきたんですけど、一緒に行ってくれるって言ってました。そう、わかった。それじゃあ私も行くわ。引率するのがあなたじゃ危なっかしいし、姫様の護衛役も兼ねてね。本当ですか？わー、やったー。その代わりトトリ絶対に連れてくるのよ。約束だからね。破ったらひどいんだから。大丈夫ですよ、分かってますから。それじゃあ日程のこととかまた後で決まったらお話ししますから。ふわださん、ちょっといいですか？
あら、温泉ね。いいじゃない、メルちゃん、面白いこと考えるわね。大したもんだわ。それに、メルちゃんと裸の付き合いをするのも悪くないわよね。乗った、私も行くわ。じゃあ決まりですね。予定が決まったら知らせに行きますね。せっかくの温泉だものね。女の子同士、普段話せないことを話したり、いろんなサイズを測ったり。それはちょっと遠慮したいですけど。あ、エスティさんだ。あーい、エスティさん。え、温泉？私も行っていいの？もちろんです。エスティさん、温泉に入りたがってたじゃないですか。それにペーターさんが女の人を集めろって言ってたし。ペーター君が？女の子だけだなんてろくでもないこと考えてるんじゃないでしょうね。ま、せっかくご招待されたんだし、女の子限定ってのが気に入ったわ。何かあったらその時は。なんだか怖いですよ、エスティさん。とにかく予定とかはまた後でお知らせしますね。あ、パメラさん、ちょっといいですか？へえ、温泉ね。面白そうだし、いいわよ。決断早いですね。お店大丈夫ですか？大丈夫じゃないかしら。このお店、ジムちゃんがいればちゃんと回るし、私はただの店番だから、いてもいなくても問題ないしね。そうでしょうか。店番って結構重要な気がしますけど。いいのよ、店番なんていつでもできるし。わかりました、じゃあお待ちしています。お店に問題が出ないといいですけど。アストリッドさん、ちょっとお話があるんですけど。ああ、例の企画のことか。もちろん誘われるまでもなく出席するつもりだが、それより旅行の準備の方は進んでいるのか？移動の足や食料などの確保だ。え？それはペーターさんに任せようかと。あの御社か、何やら企んでいるようだが。まあ、あの程度の小物が何を考えようが関係ない。万が一邪魔になるようなら、その時は排除すればいいだけのことだ。企むとか排除とか、なんだか温泉旅行と全然関係ない言葉が出てきて怖いんですけど。あ、気にするな、こちらの話だ。では予定が固まったら頼んだぞ。こちらも忙しい身でな。あ、はい、またお知らせに行きますね。よろしくお願いします。あ、ケーナ、ちょっといい？温泉ですか？そう、それでね、開拓の下見も兼ねてそこにみんなで行こうって話になったの。皆さんと一緒に温泉旅行、楽しそうですね。私、そういうことやったことなくて。うんうん、そうだよね。ケーナはいつも働きっぱなしだから、たまにはゆっくりした方がいいよ。わかりました。メルルが行くなら私もご一緒します。よーし、決まり。日程はまた知らせるから準備をして待っててね。ペーターさん、みんなに声をかけてきたよ。温泉旅行みんな行きたいって。本当か？でかしだぞ、メルル姫。俺の見込んだ通りだったな。これでついに俺の念願が叶う。夢にまで見たあの光景がもうすぐ手の届く場所に。何を夢見てたの？いや、それをここで言うのはちょっとはばかられるが、とにかくよくやってくれた。世界中の男を代表して俺に礼を言わせてくれ。ありがとう、本当にありがとう。どういたしまして。じゃあ出発日を決めようよ。もちろん、明日すぐ出発だ。え、いきなり？
馬車の準備はもうできてる。ためらう理由は何もない。まあ別に明日でもいいか。いいよ、みんなにも伝えてくるね。ああ、頼んだぜ。明日が待ち遠しい。揃ってるみたい。遅かったな、弟子3号。師匠を待たせるとはいい度胸だ。ごめんなさい、ちょっと寝坊しちゃって。じゃあ早速出発しようよ。私温泉なんて初めてだから楽しみでしょうがなくってさ。意義なーし。あれ、でも誰かいないような。え、本当ですか。おかしいな、私以外にも寝坊した人が。ちょっと数えてみますね。1人、2人、3人、皆さんいるみたいですが。そっか、それなら私の勘違いだね。ごめんごめん。よし、じゃあ出発。メルル、急いでください。もう皆さん先に入ってますよ。お、待ってよ、ケーナ。これほどの温泉があったとはな。日頃の研究で疲れた体が癒されていくのがよくわかる。アストリッドさんが疲れるほど働いてるところなんて見たことないですけど。ほうほう、言うではないか。これでも私は研究に余念がないんだぞ。嘘だと思うなら、女を男に変える薬の研究成果をここで見せてやろうか。いえ、間に合ってます。それにしても本当にいいお湯。見て、あっという間にお肌がツルツル。20歳くらい若返った気がするわ。お姉ちゃん、無茶言わないで。無茶ってどういうこと。それはだいたいあんたもそろそろシャレにならない年頃なんだからね。お姉ちゃんがいじめる。どうしたのよ、姉妹で暗い顔して。もっと明るく行こう。明るく。うわ、フアナさん近すぎ。なによ、別に照れることないじゃない。裸の付き合い大切よ。ほらほら、もっと見せてみなさい。あんまり見ないでください。人前で裸になるのはあまり慣れてないので。って、少しは慣れてるって話じゃなくて。こんなことで恥ずかしがってどうすんの。カメラの姉ちゃんなんか堂々としたもんじゃない。ツンデレはつつましやかなこと。それって誰のことかしら。あら、つつましやかと言ったら一人しかいないんじゃない。それ以上言うとブツわよ。トトリちゃん、メルルちゃん、およご。え、ここで。あんまりうるさくすると怒られるかもしれないよ、アストリッドさんに。やだ、ロロナ泳ぎたい。ホムちゃん、
マスター、ピコマスターから温泉での遊泳は禁止だと伺っていますが。大丈夫だよ。温泉って泳いだり潜ったりするところなんだよ。そうなのですか？それは知りませんでした。すなわち温泉とは、監視の目を逃れつつ泳いだり潜ったりして戯れる場所なのですね。うん、そうだよ。コロナ先生、ホムちゃんに嘘を教えちゃダメだよ。みんなも楽しんでくれてるみたい。やっぱり来てよかった。ところで、私何か忘れているような。メルミ、何かとは？それが思い出せないんだよね。喉元まで出かかってるんだけど。思い出せないのなら大したようではなかったんじゃないでしょうか。そうだよね。それじゃあ余計なことは考えないで、今は温泉を楽しんじゃおう。どうして誰もいないんだよ。ちょっと遅れただけなのに。しかも馬車までねえし、俺だけ置いていっちまったってことか。俺の夢とロマンが、そりゃないよ。